ああ、最近椿を貶めきれてない気がするんだよな。なんすかその貶めきるって。アミは勝手に言葉作りすぎっすよ。辞書読んだ方がいいっすよ。あ、別にいいだろ。辞書に沿うんじゃない、辞書が私に合わせるんだ。それにしても遅いな、椿のやつ。そうっすね。おお、来たっすよ。はあ、あれ、椿さん、なんか元気ないっすか。ああ、アミさん、小春さん、お待たせして申し訳ありません。どうかしたのか、腹が痛いとかか。アミじゃあるまいし、椿さんがそんな浅い理由なわけないっす。じゃあなんだ。実は私のお友達がお悩みになってるんですよね。でも私何も力になってあげられなくて。なんだそんなことか。ちょ、そんなことって。ちょうどいい、椿、私に任せろ。え、アミさんに。アミさんなら安心ですが。最近椿を貶めきれてなくて悩んでてな、ちょっと武者修行に行きたいんだ。武者修行ですか。ああ、椿以外の人間を貶めるのも今後の役に立つと思うからな。いいんですか。当たり前だ、私に貶められないものはない。じゃあよろしくお願いします。どうにかなる気はするっすけど、少し不安っすね。待ってろ椿の友人、私が貶めてやるわ。私はアミ、椿を貶めんとするものだ。椿はスカット財閥の令嬢、頭が良くて顔が良く、習い事もたくさんやっていたことから多芸だ。まさに日の打ち所がない人間とはこの椿のこと。こいつを貶めきることが私の人生の最大の目標だ。よしと。じゃあ一丁貶めに行くとしますかな。椿からの前情報だと、その友人は椿のビジネスパートナーでもあるらしい。最近落ち込んでいるようだが、訳を決して話してくれないそうだ。そこで私はちょちょいと入社試験を受けて、その友人が経営する会社に潜入することにした。アミです、よろしくお願いします。あ、はい、よろしくね。社長、単刀直入に聞きます。うん、何？何か悩んでることがありますか。え、いや、何もないわよ。そうですか。まあ、椿に打ち明けないのに、中途採用の社員に悩みを打ち明けるわけないよな。ただ私には、とっておきの秘策がある。翌日。うわーはははえ？誰？我が名は正義のマッドサイエンティスト、スモモだ。スモモちゃん？たくみ、知り合い？ああ、僕マッドサイエンティストのお友達はいないよ。よし、たくみ、実験するぞ。え？実験？おい、この牛乳パックを振って振って振りまくる。ここ？の、もっと激しく。こうかな。そうだ、もっと感情を込めて。うわ、何してんの？そう、ここでフォルティッシモ。燃えろ、もっと燃えろマス、フォルティッシモ。たくみがおかしくなっちゃった。数分後。できた。何ができたんだろう。開けてみよう。うん。え、何これ。あ、それは食べてみよう。え、食べれるの。あ、おいしい。何だったの。これバターだ。バター、なるほど。で、あなたは一体。スモモはスモモモモモのうち、さすらいのマッドサイエンティストだ。ああ、こんなところにいた。ごめんなさいね、うちの子が。って、あれ、あれれれ、社長じゃないですか。え、あなたは確か中途採用のアミさん。ああ、名前を覚えていただいてたなんて光栄です。でも偶然ですね、公園で会うなんて。この子、スモモちゃんはアミさんの子なの。そうなんですよ。スモモは嫌だ、クククって笑うママ。おい、スモモ、さっきパピコやったろ。まあ一本。貴様、わかった、やるよ。わあ、ママ大好き。アミさん、若いのにお子さんいたのね。すごいわね、その年でママなんて。いや、社長だってすごいじゃないですか。子育てしながら社長業をするなんて。いや、この子は私の本当の子じゃないのよ。え？私の彼氏の子なのよね。そうだったんですね。あ、ごめんなさい、こんな話してしまって。
いえ、私でよかったらいつでも話を聞きますよ。なあ、たくみ。何、すももちゃん。これもやる。え？ありがとう。あ、それは飲んじゃダメ。え？いざという時のため大切に取っとくように。うん。すもも、何してるんだ？何でもない。そうか。あ、そろそろ塾の時間だな、すもも。おい、すももは塾に行く。残念もね、また来週。あみ、ところで、塾ってなんだ？いいから行くぞ。社長が子供を連れてこの公園によく来ていたのは知っていた。同じママ同士だと思えば、少しは心を開いてくれるだろう。そう思っていたが、その通りだった。嘘をついてしまったのは心苦しいが、貶めるためだ。いた仕方ない。くくく、ボロい商売だぜ。おい、2本って約束だろ。何本食べてんだよ。それから私は社長と公園で会い続け、親睦を深めていった。そんなある日のこと。やっぱりそうよね。社長、何か悩み事ですか？社長なんてやめてよ、アミ。いつものように呼んでくれていいわ。夏、どうしたんだ？そうね。誰にも打ち明けたことはないんだけど、アミになら言えるかも。聞いてもらえる？ああ、当たり前じゃないか。そして社長、夏は何があったか、やっと話してくれた。ねえ、今日も家にいないの？あ？仕方ねえだろ。お前の会社の役員以外にも仕事あんだからよ。そう。あ？なんだよ、何か不満でもあんのかよ。いや、たくみくんがひろあきと会えなくて寂しい思いしてるからさ。大丈夫だよ。たくみは昔から一人でいるのに慣れてっから。いや、そういう問題じゃ。とにかく行ってくるから。ちょっと、待ってよ。たくみはこのひろあきの息子らしい。ひろあきは夏の彼氏であり、会社の役員。奥さんを匠が生まれてすぐに亡くし、シングルファーザー。結婚を考え、同棲を始めたようだが、同棲を始めた途端、すぐにひろあきは匠を夏に預けて、頻繁に出かけるそうだ。そうなのか。そんなの早く別れればいい。と言いたいところだが、匠のことだろ。匠のことがあるから、別れられないんだろ。うん。そうなのよ。私がひろあきと別れたら、きっと、匠くんはまた一人になる。それだけは避けたいの。だって、たくみくん。夏さん、いつも一緒にいてくれてありがとね。お、急にどうしたの、たくみくん。夏さんが来るまでね、僕、いつも一人でご飯食べてたの。500円が、机の上に置いてあってね。それでご飯買いなさいって、朝も夜もそうだったんだ。誰かと一緒に食べられるのは、お昼ご飯だけ、給食だけだったんだ。そんな、私とデートに行くときは、たくみくんを両親に預けてるって言ってたけど、それは嘘だったってこと？私のせいでたくみくんに寂しい思いをさせてしまってたってこと？たくみくん、ごめんね。なんで夏さんが謝るの？僕、今夏さんと入れてとっても幸せだよ。たくみくん、もちろんひろあきにはたくみくんともっと一緒にいてあげてって何度も話してる。でもその話をしすぎると逆ギレしてきて、別れるぞって脅されるのよね。別れたら、たくみくんと一緒にいられなくなる。どうすればいいんだろう。なかなか落としめがいがありそうだな。え？落としめがい？任せろ。私がどうにかしてやる。どうにかって？いいから、私に任せておけ。みんなまとめて落としめてやるわ。え？その後、私は椿落としめ隊の一人、平次という男に連絡を取り、あることを調べてもらった。これでよし。これで全員まとめて貶めることができるぞ。そしてその1ヶ月後。やっほー、久しぶりね、夏。久しぶりね。話って何？私も実は夏に話があったのよね。で、隣の人は？気にするな。はあ？まあいいけど。こいつは夏のママ友らしい。ねえ、私から話しちゃってもいい？あの人からは止められてるけど、もう言っていい気がしてるのよね。どうぞ。実はさ、あんたの彼氏、ひろあきっているじゃない。その役員の金持ち彼氏、もらったよ。あ、ごめん、ショックだったよね。いや、この前、一緒に食事行ったじゃない？あの時、夏がトイレに行ってる間に、LINE 交換しちゃってさ、あれよあれよとそういう関係になっちゃったの。ごめんね。あれ、ショックで動けなくなっちゃった？役員のひろあきって誰のこと？
だから、あんたの彼氏のヒロアキよ、ヒロアキ。あんたの会社にいるでしょ、ヒロアキって。ああ、思い出しました。彼のことですね。彼なら昨日クビにしましたけど。え？だから、彼なら昨日クビにしました。は？なんでよ、もしかして、私がヒロアキと付き合ってるのを知ってクビにしたの？そんなの、職権乱用よ。ありえない。訴えてやる。いえ、きちんとした理由があります。理由って何よ？心当たりないんですか？なんで私に心当たりが？会社の経費でマンションとか買ってませんでした？あ、立派な業務上横領ですよね。これ、クビの理由になりませんか？そんなことしてないわよ。おかしい。ヒロアキ絶対にバレないようにやったって言ってた。きっと、かまかけてるだけだわ。かまかけてるとか思ってるだろう。え？これを見ろ。え？これは？すべて横領の証拠だ。なんでこんなものが？椿を貶め隊のブレーン、平次と守にヒロアキのパソコンをハッキングさせたのさ。ま、夏には内緒だけどな。これでも何か言い訳できる？あ、いや、それは。あ、夏こんなところにいた。ヒロアキ。なんだよクビって。お願いだから撤回してくれよ。浮気してたのは悪かったよ。会社の金を使ったのも謝るからさ。クビは撤回してくれよ。そうよ、クビだけはよしてあげて。撤回しません。チッ、いいのか。俺をクビにするってことは俺と別れるってことだぞ。ってことは匠ともう会えなくなる。それでもいいのか。匠はまた一人ぼっちになるぞ。本当に卑劣な方ですね。本当っすね。匠くんのことなら安心してください。児童相談所にも通報していますし、あなたのお姉さんにも事情を話していて、あなたのお姉さんが引き取ってくれることになってます。はあ、なんだよそれ。観念するっすよ。ああ、ちなみにそこの女、そこの女の旦那さんにも伝えといてやったっす。なんてことしてんの。カンカンっすよ。離婚して慰謝料を請求する、子供の親権は渡さないって言ってたっす。あんたもお子さんを一人にして浮気してたみたいっすね。いや、それは俺にも慰謝料の請求が来るよな。なんでよ、すべてうまくいってたのに、こんなことになるなんて。悪は結局本来の意味で貶められるんだよ。ざまあないな。さあ、私たちは帰ろうか。そうね。その後、ヒロアキと浮気相手はというと、ヒロアキは業務上横領で捕まり、さらに浮気相手の旦那さんに慰謝料を払うことに。慰謝料を払いたくなくて、必死に裁判で戦ったそうだが。いや、俺は払わないぞ。絶対に払わない。裁判長、懲役100年。懲役100年お願い。ねえ、いいでしょ？いや、これ民事裁判だし、懲役とかないから。じゃあ、間を取って養育費込みで1000万円。どう？1000万円なんて、払えるわけ。裁判長、お願い。判決出して、判決。ああ、もう君鬱陶しいからそれでいいよ。はあ？そんな理由で？ちょっと、待ってくれよ。裁判長、ありがとうばんじゃん。お口の中ヒリヒリ。後でチューしてあげる。いらん。これにて閉廷。おい、なんでだよ、なんでだよ。くそ、くそ。興奮しすぎよ。飲み物でも飲んで落ち着きなさいよ。むかつく。あ、なんだこれ、変な味が。はぁ、2年1ヶ月前のカルピス。なんでだ、家の冷蔵庫から取ってきただけだぞ。こんなもの置いてなかったはず。腹が。こうしていろんなものを失ったヒロアキ、敏腕弁護士小春の父親のおかげで相場以上の慰謝料を払うことに。浮気相手も同じくだ。取り立ては椿を貶めたい取り立て部門の犬塚に任せるつもりだ。本当にありがとうね、アミ。どうってことはない。私はただ、お前を貶めただけだ。よくわからないけど、椿さんに頼まれて私を救いに来てくれたんでしょ？あって、何のことかな？あくまでもそのスタンスなのね。匠くんも、きっとおばさんのもとで幸せに暮らせるよね。よかった。本当にそう思ってるのか？え？匠と一緒に暮らしたい。そう思ってるんじゃないのか？正直言うとね。でも、そんなの無理でしょ。私は匠くんと血が繋がってないしね。家族にはなれないのよ。血が繋がってないことは、
家族になれない理由にはならん。え、夏さーん。え、たくみくん、どうしてここに。ねえ夏さん、僕のママになってくれない。僕、夏さんのこと大好きなんだ。え、いや、でももし迷惑じゃなかったらお願いできないかしら。もちろん無理にとは言わないわ。ひろあきのお姉さん、ずっと夏さんと会いたいって匠泣きじゃくってたのよ。よっぽど夏さんのこと信頼してるのね。私が親になっていいんですか。ええ、お願いできる。はい、私絶対絶対匠くんを幸せにします。匠くん、これからもよろしくね。うん、よろしくねママ。これで貶め切れたな。私も一段とレベルアップした。アミさん、本当にありがとうございました。私の友人を救ってくださるなんて。匠くんのこともひろあきさんのお姉さんに頼み込んでくれたんですよね。何を感謝などしている。恐怖しろ、怯えろ、震えろ。私の貶め力は推定3000上がったぞ。これで椿を今まで以上に貶めてやる。相変わらず何言ってるかわからないっすね。あ、そうだ、今日はお礼にうちでご飯作ってごちそうします。は、私先に帰ってごちそう作って待ってるんで必ず来てくださいよ。いや、ちょっと待て。椿さん、私も手伝うっすよ。おい、なんで私が貶められないといけないんだ。まあこれもまた勉強か。数時間後どうですか、お口に合うでしょうか。こんな料理私の口に合うわけないだろうが。まずすぎて涙が出てくるわ。そうですか、ごめんなさい、そんなものを作ってしまって。椿さん、アミのインスタ見るっす。あ、おい待て。え、椿と小春が私のために料理を作ってくれた。めちゃくちゃ美味しい。やばい、嬉すぎて食べながら涙が出てきた。照れ隠しのためにまずくて涙が出たとか言っちゃった。二人とも傷ついちゃったかな。謝らないと。これは違う、違うんだ。手が滑って打ってしまったんだ。こんな長文手が滑って打てるわけないっすよ。アミさんの気持ちしっかり伝わりましたよ。くそ、なんでだ、なんで貶められてるんだ私。まだまだ修行が足りないということだな。頑張ろう私。今日より明日、明日より明後日、多くの人を貶められるように。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。